さて続いてはアメリカのトレンドをニューヨークからご紹介するトレンドリシャスです。先週は最新メイクをご紹介しましたが、メイクの次はヘアということで、2013年の最新ヘアアレンジをリポーターのメロディーが教わってきました。前回はメイクのトレンドをバッチリ習いました。このメイクにも合う最新のヘアアレンジを教えてもらいます。トレンディーリシャス、今回もエドリスサロンで最新トレンドを習います。教えてくれるのはオーナーのエドリスさんです。早速どんなヘアアレンジが人気か聞いてみると、ということでお団子ヘアを教わります。ここでまず気になるのが、Is this inspired from any celebrities or? Well, I think if we're going forward, I think someone like Taylor Swift. 人気歌手 Taylor Swift。 今月13日にアメリカ・ロサンゼルスで行われたゴールデングローブ賞に、なんとお団子ヘアで登場。 It's very, very easy. セレブも今まさに取り入れているヘアアレンジ、3ステップでできる簡単なやり方を教わります。 Step 1、 ヘアスプレーをまんべんなく広げていくエドリスさん、これにはある理由が。Because your hair, because Asian hair is so dense, we can use a little bit more hold, a little bit more spray, because the hair needs to be slicked and slicked. Step 2, ポニーテール。Are you feeling like you're getting a facelift? Kind of, yeah. It's that tight. しっかりとしたポニーテールを作るのがポイント。全体の真ん中をゴムで結んだら、Twisting, twisting.I open this up and I'm going to try to slide it right where the rubber band is. ねじることでお団子が自然にできるんだとか。あっという間にお団子ヘアアレンジの完成です。10分以内であっという間にできちゃうっていうのはすごいいいですね。ここでせっかく作ったお団子をほどき出すエドリスさん。そこで今回はほどいたヘアで簡単アレンジ、キャラクター別に教わります。大人っぽいワイルド派にはほどいただけのウェーブアレンジ、カーリングアイロンで巻いてさらにウェーブを出すと、より大人っぽくも仕上がります。両サイドのヘアを少しずつ取って結ぶと、oh, it's like a totally different hairstyle now. ふんわりとした優しいアレンジはキュート派。さらにはアクセサリーでこんなことも。 Can we try something? Oh, can we? スカーフを使って差をつけるおしゃれ追求派。一つのヘアアレンジからちょっとずつ変えるだけで、いろいろなヘアアレンジが完成です。今までしたことがないメイクとヘアで新しい自分に出会えた気がします。皆さんも普段とは違うスタイルに挑戦してみてはいかがでしょうか。2013年もおしゃれを思い切り楽しんでくださいね。エドリスさんによりますと、お団子ヘアというのはシンプルで、服装やアクセサリーなど他の部分を引き立たせるヘアアレンジなので、カジュアルにも、そしてお出かけの時にも合うということです。今日ご紹介したヘアアレンジのおさらいやコツなどは、番組ホームページ内の Today's Eye Plus で確認することができます。